こんにちは。こんばんは。おはようございます。今回は、Ninebot ES2 のキックボードを開封してきます。箱が大きいのにびっくりしました。すっかりした箱です。それでは、早速、開封してみます。中に説明書が入っています。めちゃくちゃ重たい。すっかりしたとくりです。立ち上げてみます。ジュリとします。とりあえず、本体を出せます。重たかったです。その他には、専用のアグレータプーター。ハンドル部分、取り付け用ネジ、工具が入っています。ハンドルのコード接続に加わるしますが、なんとかハンドルを付けられます。それでは、早速、充電してみます。69EW% 充電の状態です。全体を見てみましょう。乗りやすそうな感じです。テーブルの負が低くてきます。かっこいいですね。Ninebot ES2 のロゴがおしゃれです。Kickscooter マニュアルがあります。丁寧に日本語で記載されています。後で、アプリを入れたいと思います。モデルさんにの手もらいます。人が乗ると意外と大きく感じません。次は、外での手見たいと思います。